そなたも、そしさ、紫着物の猿は目がよく遠くまで見え、尋常ならひどく奥。代々着物の猿は目も耳も時とを見れば大騒ぎし、あるい緑着物の猿は耳が尋常ひど。ああ。
お許しください。あの子たちはただ私を守ろうとしてくれた。